はい。では実況プレイのテストいきます。使う、戦艦機体戦艦はムツキですね。ティア6ムツキ駆逐艦でいきます。開始。ランダム戦で、どこが来るかな。2人の兄弟。飛竜がいる。レンジャーと、駆逐が2隻。ムツキ。これ未改造だな。初春か。ティア8とアタゴとかいるな。長と、しまった。これ1戦目だったんで、マップの読み込みに時間かかってるので、ちょっとすぐに出発できないかもしれないな。うちチーム、2人分、招待組んでますね。2組招待組んで、相手も1組招待組んでると。戦艦が4隻で、これ読み込めてないかな。来た。はい。では、どうしようかな。とりあえず、そうだな。こっち行って、様子を見つつ、いいか。様子を見つつ、雷撃を打ち込んでいこうかなと。この辺まで出てくるかな。で、状況把握。戦艦とアタゴ、モガミが従順がこっちに来てて、こっちも従順だな。なるほど。向こうに行ってんのが天城だけかな。クリーブランドも動いてますけど、向こう行くかな。戦闘機が来た。偵察部隊の戦闘機を駆逐していきたいけど帰ってきたな。この戦艦、じゃあ空母は飛竜1隻か。こっちレンジャーだから多分そうだな、大丈夫だとは思うけど。来たね、こっち側に。いや来てない。真ん中警戒してるな。この辺を警戒してますね。一隻来たな。なんか来た。戦艦。相手戦艦、ノースカロライナと天城と、コロラド長とか、ティアが高いね。警戒したい。が、一隻駆逐、初春とムツキか。初春か。嫌な相手だ。これは嫌な相手だ。ちょっとこの辺で魚雷を撃ちつつ、どうかな。来ないやろうな。なんか来ない感じがしますね、こっち側に。これ大きいな。牽制魚雷を撃って、初春が死にそうですね、相手の初春が。砲撃は届かないな、多分。これ砲撃6キロぐらいしかいかないんですよね。多分届かないと思うけど、どうだろう。砲撃6キロだったと思う。7キロ、7.5 届かない。届きません。ちょっとここで待機して様子見ますかね。ノースカロライナーけど、こっちはいいんだけど、左舷方向。この辺の状況がわからないな。味方の艦砲が2分隊かな、行ってるので、こ
こいつでなんとか調べてもらえそうですけど、どうも主力はこっちにいないね。敵主力はこっち側にいそうですね。ということは、折を見てタイミング見計らって飛び込みましょうか。もう飛び込んでいいか。この味方駆逐がちょっと先行してるのが気になりますね。ちょっとこれ危なそうだな。先走りさん、先走ってんね、本当に。ついにアトランタが9キロ補足できそうだ。アトランタにあって避けられるだろうけどな。ちょっと幅広でこの辺にも。で一旦ここの岩陰に隠れてまたちょっと様子見ましょうかね。ああ、やっぱりそうだな。こっち側に主力ってほどでもないか。こっち4隻か5隻いますね。1隻駆逐が沈んだから4隻ぐらいいそうだな。ってことは4隻で6隻ぐらいは反対側にこっち側にいるのかな。多分空母はこの辺でしょう。なんか怖い。アトランタが近づいてきた。てか、なかった。ごめんなさい、見てなかった。やられそう。で、前進していけるかな。あ、でも沈んでるね。ありがとう。サンクス。危なかった。完全にマップ見ててから戦況見てませんでした。パタゴが一隻いますね。あいつか、8.4キロ。止まってるのかな。引っかかってるのかな。止まってはないね。向こうに来ました。敵が引き返していきましたね。やっぱりこっち側の4隻ぐらいがこっちに合流しようとしてますね。追い込みかけましょう。ごめんなさい、先ほど C さんごめんなさい。当たりそう。アタゴに行きたいところだけど、怖い。ぶつかる。アタゴに行きたいところだけど、ちょっと怖いな。アタゴ、こっちから行きましょうか。この干爆は何だ。この干爆は偵察機ですかね。おっと、危ないやつだね。ダッシュ。で、干爆気になるな。干爆尽くしておきたいですね。11キロだったら当たらんでしょう。攻撃は。この干爆は気になる。尽くしておきましょう。一応、この武器が、対空が21ぐらいあったと思うんで、そこそこ対空で戦闘機潰せるんですよね。あと状況見てて怖いのはやっぱこの辺ですね。フラッグ取られそうだな。その前に攻め落としておきたい。陣地を。で、ここで魚雷を忘れずで。でも届かないか。届かないね。観光が上がってきた。観光が上がってきましたね。なんか魚雷が来てる。なんだろうね。この距離だったら、ぶつからないでいいか。ノースカロライナ10キロ、もうちょっと近づけば射程に入ります。ただ逃げてるんで、どのぐらいあるんだろう、速力も加味すると8キロぐらいまでちょっと近づいて撃ちたいですね。10キロ、9キロで多分届かないですね。観爆がこの辺から湧いたかな。敵空母もしかしたら取り残されてる可能性がありますね。どうなんだろうな。もうちょっと近づきたい。9キロはちょっともうちょっと近づきたいな。
干ばくが来た。大丈夫か。7キロ、6キロ、大丈夫だ。OK。あ、後ろ向いてるんで多分当たらないですけど、牽制、7キロ大丈夫だな。牽制で、もうちょっと行きたい。もうちょっと行きたいな。1キロ。1キロ、8.8。敵の、そうだな、支援もらってるので、もっと6キロぐらいまで近づいても大丈夫な気はするんですけど、スモークが20秒か。スモークが20秒か。ちょっとスモーク足りないかな。大丈夫かな。いや、大丈夫か。カムバックが来たかな。大丈夫かな。カムバックが来た。ダメだ。これ以上近づくのは危ない。この辺で撃ちましょう。あ、いや、カムバックこういったな。大丈夫だ。もうちょっと近づけ。もうちょっと近づこう。カムバック落としてくれましたね。8キロ。あ、でもあれもう沈みそうですね。問題は陣地、ここやられてますね。やられてますね。この辺の味方の空母が活躍がどれぐらいするかだな。ただ、陣地の中に入った敵は一撃でもダメージを与えれば、このメーター少し減るんですよね。どうしようかな。こっちも陣地取っていくかな。負けそうな気もするな。では。ノースカロライナ足が速いですね。なかなか追いつかない。ちょっとこの辺でターンして陣地を取りに行こうかな。一旦投げときます。あ、やばいな。これは取られそうだな。取られそうですか。ちょっと減りましたね。で、あいつ、アタゴがいるのか。アタゴさんか。アタゴさんか。どうしようかな。とりあえずキャップするよと。モガミンも来たから大丈夫かな。ナイス。ナイスキル。大丈夫そうですね。こっち側。空母さんのおかげでダメージ当ててますね。減ってますね。このまま、そしたらアタゴを仕留めたい。ターゲット、アタゴ。これ多分かな。こいついけますね。あ、違えた。こっちに向かってきた。煙幕用意をした方がいいかな。OK。味方のモガミもこれで隠れられるでしょう。そして回り込んで、できればこのアタゴをこのエリアから追い出したいところではあるんですけど、敵空母あんなとこから出してるな。敵空母なんかこの辺にいるんですかね。変な動きしてるな。戦ってますけど、この味方の戦艦、こいつが何とか支援してあげれば大丈夫だとは思うんですけどね。ここの戦艦がちょっと遅れてますね。これ多分射程入らないかな。ギリギリかな。アタゴ追い出しましたね。味方のモガミさんがすごい頑張ってる。モガミさすが。ありがとう。ナイスキル。さあ、じゃあでキャップしますか。残り時間6分20秒切りましたね。多分追っていってもどうだろうな。遠いんですよね。多分この辺なんですよね。取ってしまいましょう。何の戦果もないな今回。
一撃も加えられてないけど、ここで止まっとくか。トゲー、今回はこんな感じですかね。なんかあんまり見栄えもしない感じだったね。587、あんまり大した戦果はなかったはい、終わりです。